最近本当に天気に恵まれません。沖縄の横にある台風9号、あんなに遠くにあるのにこちらではもううねりがすごくありました。それでも今回も頑張って釣ってきました。まだ台風は沖縄なのにこんなに荒れちゃってるよ。おいおいこれお前取ってカバンの横に入ってさっさとあげないとさ、魚同士がさほら絡んじゃうよ。イサキだな。あれ違うマダイだマダイ。